みなさん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の滝沢でございます。今回はこちら、デジテックというメーカーの RP500 というマルチエフェクターを皆様にご紹介させていただこうかなと思います。ちょっとひょんなことからお借りすることができたので、動画の中でも紹介してみようかなと思った次第でございます。よかったら、買う買わないを抜きにしても参考にしてみてくださいませ。そんなエフェクターもあるんだな、みたいな感じで楽しんでいただけますと幸いでございます。今まで僕が紹介してきた Zoom 製品とちょっとキャラクターが違うんですよ。Zoom 製品ってどっちかというと、その初心者向けというか入門的な意味合いが強くて、やっぱり価格帯も安いものが多いですし、あと操作性もすごく良いものが多かったんですが、この RP500、まずデジテックに関しては、どっちかというと上級者向けという感じが否めなくもないです。まあ、すごい価格帯も高くなってきてしまいますし、本格的でいいんだけれども、ちょっと扱いにくいと。あんまりユーザーフレンドリーとは言いにくい。マルチエフェクターでございます。よかったらいろいろと聞いてみてくださいませ。今回もこんな感じで、画面のズバババンとピクチャーインピクチャーをしながら、鳴らしていますので、よかったら参考にしてみてください。とりあえず、電源を入れるとこんな感じの画面でございます。今、1番の音色が選択されていて、ここを押すと2番、3番、4番と。こんな感じでいろんな音色が選べるわけなんですが、とりあえず最初の段階でこのデジテックさんが組んでくれた100個の音色が入っております。100個の音色がもういきなり入っているんです。とりあえず順番に鳴らしてみましょうか。まず1番の音色を選んで鳴らしてみると、こんな感じの音。すげえハイゲイン。すげえこの粒の粗い、粒の細かい、なんか現代風な、モダンな、ディストーションサウンドという感じです。2番いってみましょう。2番。お、2番になると、クールコーラスということで、この気持ちの良いコーラスがかかったクリーンサウンドという感じですね。すげえいい感じですね。3番いってみましょう。3番、ソロディレイ。おお、またすげえ。ハイゲインな感じになりました。でもさっきと違って、ちょっとこう粒が粗めといいますか、なんかこう、また音色のなんかこの質が違う感じする。こんな感じでついつい早く弾きたくなってしまうような。そんな感じの音色でございます。4番もいってみましょう。4番。また名前が何と呼べばいいかわからないんですけども。ちょっとまたこの歪みの質がいい感じになりました。普通に聴いているだけでも、なんかこの歪みの質が全然違うのがわかりますよね。こっちすげえ細かいんですけど、こっちちょっと荒くなって、こっちはもっと荒い。次の音色を見てみましょう。5番、スムースジャズ。ってことなんですかね。
ジャズっぽいことを弾けば OK でしょうかね。普通にコーラスがかかったクリーンサウンドという感じですかね。で、今、1番から5番まで弾いたんですけれども、ここから6番に行くためには、このアップとダウンのボタンを使って、次の音色に行ってみたいと思います。アップのボタンを1回押すと、こんな感じで6から10を選べるようになるんですよ。で、ちょっとしばらくすると元に戻っちゃうんですけれども、この点滅している間に、ここをポチッと押すと6番に行って、例えばこれが他にも16番とかだったら、ポチッと押すと16番に行くというような仕組みでございます。もちろん、ここだと7番とか、そんな感じです。6番の音色は、プリキシー、なんたらかんたら、まあ、またかなり歪みの、ね、靴、粒が細かいというか、ハイファイなサウンドでございます。こんな感じの音色です。いい感じです。いい感じです。7番。まあ、こんな感じでまた違う質の音の、違う歪みの質が出てきました。で、ワウっていうランプがついているときは、このペダルでワウペダルの操作をすることができます。普通にかかと側で弾けば、ちょっとこの困った感じで、つま先側で弾けば、ちょっとパリッとすると。こんな感じです。もちろんこれ、足で操作するからね、こんな大変じゃないんですけれども、こんな音色もあったりとかするような感じです。で、普通のワウペダルと一緒で、つま先側を踏み込むと、ワウ機能がオフになって、これはボリュームペダルとして機能することになります。ちょっとやってみましょう。つま先側を踏み込むと、ここにワウオフと今一瞬出ましたね。で、この状態で弾くと、普通にワウがかかっていない状態です。で、ペダルはボリュームペダルの役割を果たすと。で、つま先側をぐっとまた踏み込むと、ワウオンとなりまして、ワウがオンになるというような感じです。で、このペダルでいろいろ音を出せるんですけれども、やっぱりこのデジテックといえばワーミーですよね。このワーミーサウンド。これはもちろん当たり前ですけれども、このマルチエフェクターの中に内蔵されております。もうこれは普通にもう、ね、このマルチエフェクターの目玉商品だと思うんですけれども、ワーミーの音色を今選択しました。で、かかと側で弾けば、まあ、普通の歪みという感じですけど。で、これをそのつま先側に持っていくと、何が起こるかというと、すごいですよ。つま先側に持っていくと、わお、ワーミー、超面白い。で、ワーミーももちろん今、オクターブを設定しますけれども、オクターブ以外の音も設定することができます。ちょっとやってみましょうか。これは本当にもうね、さすがデジテックという感じですよ。今、つま先側に持っていくと1オクターブ高くなる設定になっております。かかと側で普通の音、つま先にすると1オクターブ高くなる音、こんな感じです。で、このパラメータをいじることができます。例えば、2オクターブアップにすると、つま先側にすれば2オクターブアップするんですよ。これがまたもう、魚影という感じですよ。魚影です。ちょっと鳴らしてみましょう。かかと側とこんな感じ。で、これをつま先持っていくと、わお、魚影！こんな感じ。
こんな感じでもギョインギョインサウンドを作り出すことができると。こんな感じです。で、普通の、市販されているワーミと一緒で、このオクターブ以外にも、そのセカンドダウンとか、ギターで言えば2フレット分下がるということですね。このつま先にすると2フレット分音が下がります。こういうのもあったりとか、あと、オクターブダウンというのももちろんあります。かかとがあと普通ですね。でも、つま先側にするとオクターブ下がります。で、ちょっと使いどころがわからないんですけれども、まあ、このメジャーサードとか、フィフスとか、まあ、こういったものを指定することができるという感じです。このワーミー効果はやっぱりこのマルチエフェクトの醍醐味というか、まあ、目白押しといいますか、まあ、目玉商品という感じですよね。ちょっとそのまま10番の音色に行ってみましょう。デジテックってすごいこの、シミュレート系の音色にすごい強いので、このアコースティックシミュレーターがかましてある10番アコースティック。この音色もすごいいい感じです。ちょっと鳴らしてみるとこんな感じ。まあ、もちろんそのね、そのままアコギの音って感じじゃないんですけれども、まあ、ちょっとこのやっぱ雰囲気の違う、面白い音色って感じですよね。とりあえず10番まで弾いてみましたけれども、まあ、いろんな音色があるということが分かっていただけたかと思います。失礼。そしてもちろんですけれども、自分で音色をいろいろ作り込むことももちろん可能でございます。ちょっとやってみましょうか。少々お待ちくださいませ。で、あとこれか。これを、これにすると。OK。今、これ。エフェクトが何にも、エフェクトが何にもかかってない状態でございます。で、このエディットボタンというのを押して、それぞれのこのパラメータをどれにしようかなって選んで、それぞれのパラメータをいじっていくことになるんですけれども、とりあえずわかりやすいところから行ってみましょうか。アンプシミュレートを選ぶところから、ちょっとチャレンジしてみたく思います。あれ、説明書が。はい。このアンプシミュレーターのランプを点滅させたら、あとはこのつまみをいじることで、まあ、いろんなアンプのサウンドを出すことができるという感じでございます。とりあえず、まあ、40種類ぐらいですかね。全体で何種類あるのかわからないんですけれども、まあ、こんな感じで説明書にその、ね、こんなアンプのシミュレーターとかあるよということを説明してくれております。例えば、まあ、65年マーシャル JTM45。というアンプはどういうアンプなのか僕は全くわかりませんけれども、ちょっとやってみましょうか。まあ、1965年に発売ということだと思うので、まあ、50年以上の前のすごい古いアンプということですよ。鳴らしてみるとこんな感じ。まあ、ちょっと実際そのアンプを触ったことがないので、これが近いかどうかわからないんですけれども。でも確かにちょっと古めかしいというか、なんか昔ながらの温かみのあるサウンドって感じですよね。みたいな感じの
雰囲気があるかと思います。他にも行ってみましょうか。まあ、このマーシャルの800とかになると結構馴染みがある方も多いんじゃないですかね。800。これはわかりやすいですね。800JCM。マーシャルの JCM800。あ、でも確かにこんな歪みかもしれないです。こんな感じの音ですよね。で、他にも、900とかありますし、もちろん2000とかもあったりもします。もう2000とかでこの原因をマックスにしたりとかすると、ああ、確かにこういう音あるよねみたいな感じの、なんか印象でございます。こんなんとか、他にもいろいろやってみましょうか。JCM 以外だと、おメサブギートリプルレクチファイヤーとかありますね。メサブギーのトリプルレクチ。まあ、レクチと呼ばれるすげえ超ハイゲインのアンプという感じでございます。それをチョイスしてみると、こんな。まあ、すげえハイゲインって言われる。みたいな感じ。もう印象ですね。すげえもう超ハイゲインという感じです。他にも、マッチレスとかもあったりとかします。マッチレス。マッチレスってご存知ですか？普通に 30W のコンボアンプだと平気で50万とか60万とかするような超高級アンプですよ。しかし、このデジテックの RB500 を買えばマッチレスの音もお手軽になってしまう。わあ、お得だね。まあ、マッチレス触ったことないから、本当にこの音なのかどうかわからないですけど。しまうというわけでございます。わあ、すごいお得だね。で、まあ、またね、今これまだ半分というか全然弾いてないです。もちろんそのローランドの JC120 とかもありますし、なんかこのデジテックオリジナルのサウンドもあったりとかしますし、今これはレイニースーパーグループという音色みたいなんですが、まあ、こういうのもあったりとかします。で、もちろんこういうのを選んだ後に原因を設定したりとか、ベースを設定したりとか、ビートを設定したりとか、そういったことももちろん可能でございます。もちろんボリュームも設定できます。まあ、このままだとなんかアンプシミュレートの紹介だけで終わってしまいそうなので、ちょっと次の方もパラパラと言ってみましょうか。いけねえ、アンプシミュレートだけですげえ長くなってしまった。今、アンプシミュレートは、じゃあこれ、今、レイにスーパーグループとなっておりますので、これに設定したとします。OK、これで OK です。で、その後に、このパラメータのこのランプ分だけ、まあ、いろんな音を設定することができると。例えば、一番上、ワウ。まあ、ワウは使わないから一緒にしましょう。コンプレッサー、今オフになっているので、オンにしてみましょう。オン。で、コンプレッサーをオンにして、まあ、なんか適当にいじっていくわけです。よくわかんないですけども、この向こうのパラメータをいじると、この斜線が出てきて、そこは意味ねえぜって言われます。なんか、で、あとこう、なんかこう、まあ、なんかバーッとか、こういい感じでするわけです。よくわかんないですけど。で、なんかできたなと思ったら、ここを一回ボタンを押すとオフになるので、オフの時の音色と、オンの時の音色を聞き比べてみると。違いがよくわからないけど、まあ、よしとしましょう。オンのままでいきましょう。で、その次、ディストーション。これもオンにすると、いろんなディストーションのシミュレートをすることができます。まあ、ストンプボックス、コンパクトエフェクターと思っていただければ大丈夫です。普通にボスの
シリーズとかもシミュレートで入っていますし、あと、アイバニーズとかのシミュレートも入ってたりとかします。なので、まあ、とりあえずサクッとなんか選んじゃいましょう。808。これは、まあ、アイバニーズの TS808 だっけかな。まあ、チューブスクリーマーですね。それのシミュレートです。それのトーンを設定したりとか、オーバードライブ、歪みを設定したりとか、レベルを調整したりとかして、まあ、音を調整していくと。で、オフの状態とオンの状態。お聴き比べたりとかして、音を作っていくわけですね。なんかちょっと音の粒が細かくなるのがわかりますでしょうか。これもオンにしたままいきましょう。アンプシミュレートは今もやったから OK として、でこうキャビネットとかも選べたりするんですけど、キリがないので、これはもう飛ばしましょう。イコライザー、オン。イコライザーは、まあ、今どっちかというとミッドが欲しい感じなので、適当にミッドを上げて、よしとしましょう。ちょっと音量を下げましょう。で、ノイズゲートはオンにすると、こんな感じでノイズがなくなります。使いましょう。コーラス。こういう音が出せるんですけれども、僕は結構こういう FX 系の音色をあまり好きじゃないので切ります。次、ディレイ。これもオンにすると、わお、やまびこ効果が得られるぜ。300ms、0.3 秒に設定して、リピートは0、まあ、つまり1回だけ。で、このドライレベル、開始の音量はどのくらいにするのかと設定したりとかすると、こんな感じでディレイが設定されました。優しく、そんなこともできたりとかするわけです。こういう効果音的な使い方じゃなくて、普通の使い方にしましょう。リピートを増やして、この音量を下げます。で、うっすらかかってるぐらいでいいんですよね、これはね。うっすら。うっすらかかってるぐらい。まあ、こんぐらいですか。もうちょっと繰り返そうかな。OK、ディレイ、OK。で、その次はリバーブ。で、このリバーブは残響音ですね。エコーとかそんな感じのやつでございます。MAX で鳴らしてみると、こういう指に出てきそうな音も作れたりとかします。もっとまともな使い方をしましょう。適当にパラメータを下げて、まあ、それっぽいリバーブを作ります。もちろんリバーブと一言で言っても、そのいろんな種類のリバーブがあるんですけれども、それを紹介していると本当にキリがなくなってしまうので、ちょっと割愛。もういろんなリバーブが入っております。ちょっと割愛。で、エクスプレッションペダル。これはまあボリュームペダルのままで OK なので、優勝しましょう。このエクスプレッションペダルはすごいこう万能なので、例えばこれで歪みを調整したりとか、EQ のミッドを調整したりとか、このペダルをアサインできる場所って本当に自由なので、もういろんなパラメータを設定することができます。ちょっとでもそれは今回は割愛。こんな感じで音色が出来上がったぜ。イエーイ！We'll be right back.
ていう素敵なアコースティックという音色ができました。全然アコースティックじゃねえって感じですけれども。で、この音色を作り終わったら、もちろんセーブをしないと消えてしまうので、最後にこのセーブをして終わりにしましょう。セーブをするときは、このストアボタンを一回ポチッと押します。ポチッとな。そうすると、名前を決める画面になるので、なんか適当に、なんかイコースティックとかにしておきましょう。アコースティックではない、イコースティックです。で、もう一回ストアボタンをポチッと押すと。そうすると、何番のところに、何番の場所にセーブするんだいと聞いてくるので、このアップダウンボタンでセーブしたい場所を選んで、もう一回ストアボタンという感じです。じゃあ、11番にセーブしちゃいましょう。11番、OK。そうすると、今度からこの11番を選択すれば、イコースティックという生かしたサウンドが呼び出されるという感じでございます。いかがでしたでしょうか。とりあえず、一通りアンプシミュレートも鳴らしてみたりとか、いろんなパラメータを読んでみたりとかしてみましたけれども、参考になりましたでしょうか。本当にね、全然機能がありすぎても紹介しきれないというのが正直なところなんですけれども、なんとなく音を聞き比べていただいて、いろんな音色が出せるなんてことは分かっていただけたかと思います。ちょっと価格は高価になってしまうんですけれども、1台あればかなり本格的な音作りができるので、割とこれはこれで。一つのチョイスとして全然ありだなという感じで講座言いました。よかったら、お店で見かけたら、よかったら試奏してみたりとかしてみてくださいませ。デジテックの RP500 というエフェクターでございました。で、この手 の, 紹介動画みたいなのを上げると、今度はあれ紹介してくださいみたいなコメントが来るんですけれども、基本的に僕はこういう機材は買わない方向で考えているので、あんまり期待しないでください。もちろんコメントしていただく分には全然問題ないんですけれども、一応検討はいたしますが、自分で買うことは多分今後しばらくはないと思われます。とりあえず、コメントしてもあんまり期待しないでねということでございました。それでは、また違う動画でお会いいたしましょう。さようなら。